よし、洞窟に行けばいいんだな。もう回復したの？すごい体力ね。やるぜ、クロカット。みんな行くぞ！涼しい。昼の砂漠に比べたらここは天国ね。ヨイサーの看板があるぞ。おい、
面倒だから下に落ちんじゃねえぞ。そうだな。そうだな。そうね。おかしいだろ。くれるんじゃねえぞ。おっとっと。おいおい、こいつらどんだけいるんだよ。上見て。
ワニじゃないわね。うん、どう見てもサソリだぞ。行くなら右か。よっ、いや、そっちは左な。こういうとこ進むと大体いいことあるんだよな。よし、ほらな、俺の言った通りだ。あの動物、パンダっていうのね。初めて見たわ。いや、待つんだリム。これはパンダなんかじゃねえ。洞窟にまだらに差し込む兆しのせいで部分で…
し、飯だ飯。宴だ。レディーにはこの特別な一皿だ。さてと、行くか。お、アザラシだ。ワニは？ワニ、本当にいたのね。いけるか？待ってろ、今行く。まずいわね、こいつ強いわ。私に任せて。行くぞ、ゾロ。ああ、トラ。コクテ。ウソ。やる。おお。ワニだ。今がチャンスだ。行くぞ、ゾロ。トラ、コクテ、ウソ、やる。ワニだ。ペイビット昨日よりでかい。もう一匹隠れてやがってのか。手間かけさせんじゃねえよ。よくも俺の。おい、ルフィ、ここは洞窟のな。よし、話を聞け。ぶっ飛ばしてやる。待ってろ、今行く。いつでもいいぞ。行くぞ、ゾロ。え、トラ、コクテ、ウソ、やる。ワニだ。あんたがどれだけ強くても、あたしの予報は外れ。感謝することはないわ。あなたは小さいから当たり前よ。なんだよ、俺は小さくなんかねえぞ。砂漠を抜ける手立てがなくなっちゃ困ったわね。こうなると崩れてきた岩、なんとか。早くここを出ましょう、崩落が起きると。
まったくもう、あんたは加減ってもう知らないんだから。おう、悪い。本当に悪いと思ってる？行くぞ。見て、向こう側に人がいるわ。よっ、おっとっと。言っとくけど俺、大きくだってなれるんだからな。だから何？今のあなたは私より小さいわ。そうだけど。洞窟は通れなくなっちゃったし、別の抜け道を探すか。龍、もう一度。おい、橋のところに何かいるぞ。ありゃトカゲの口から出てきたカニじゃ。コガニ。そんな名前だったのかよ。見たまんまだな。あいつならもしかして抜け。飯だ飯。よし、宴だ。おお、こいつはうめえな。さてと。よし、龍佐のところに向かうぞ。待て待て、おめえが仕切るとたどり着かねえ。んだとこら、クソコック。喧嘩してないで行くわよ。オアシスから南東の龍佐の騎手に向かいましょう。
リューサを超えりゃ次はいよいよレインベースか。ええ、そしてカジノレインディナーズに行けばクロコダイルがいるはずよ。やってやるぜ。よし待ってろよワニ。バカ野郎、その前にビビちゃんの安全を確認するのが先だろ。Thank you.
こうして流砂を越えた一味はレインベ一方その頃レインディナーズでは、ずいぶん暴れてくれたもんだな王女様。さすが我が社の元フロンティアエージェントだ。観念しな。グエー、なんだあの鳥は。超カルガモ。グエー、くるん。出てこい、ワニ。あんたはまた。やめろ、アルフィ。ビビはここにいるのね。キラキラ。キラキラ。キラキラでピカピカで。ここは何なの？落ち着け、リム。いいもんがあるじゃねえか。なあカルー、お前本当に大丈夫なのか？くぅ、一切戦える状況じゃないけど平気だ。だってへえ、いいもんがあるじゃねえか。
みんな、話がある。どうしたんだ、ロビン。私はここで別行動を取る。え、なんでだよ。本来の歴史ではこの時点で私と王女様は敵対関係に顔を合わせるときっと話を。そっか、確かにすっげえ怒るかもな。それに少し分かった。もちろん。さあ奥へ進もうよ。いえ、なんかいるぞ。それにしても、お前こそ、この野郎、上等だクソパンダ。竜巻、行くぞ。邪魔だ。行くぞ。ゴムゴムのガトリング。よし、飯にしよう。ビビッチは今行くからね。レインディナーズの奥に乗り込んだルフィたちは、しかしそこにはすでに、ルフィさん、ミナスどこに行ったのか心配してたのよ。おお、久しぶりだな、ビビ。え、久…なんでもないわ。でも、無事でよかった。ビビ、ワクロコダイルはアルバーナに、バロックワークスは国王軍と反乱軍。なんてこった。こ、え、いす、分かってる。行くぞ、ビビ。ありがとう、ルフィ。ごめん、ごめんね。まずはここを出ねえとな。そうだな、入り口まで引き返すぞ。え、ところでその女の子は誰かって？そういえば私も初めて見るけど。私はリム。でも気にしないで。え？私がアルバーナまで案内するわ。わかった、よし、みんな行こう。